こんにちは、しろうごです。今回はチンチンはいつ成長が始まっていつ終わるかをテーマにお話していきます。自分のサイズについて悩んだことってないですか？もうちょっと大きくなってくれたらなと思ってる男性って結構多いと思います。これ以上成長するのかなとか、もしかしてもう成長は止まってしまったのかなと心配に思う気持ち、わかります。あれ？僕だけ？僕は学生時代いつ大きくなるんだろうと疑問に思ったんですけど、学校ではそんなこと教えてくれないし、誰に聞いたらいいかもわからなかったです。結論から先に言ってしまうと、チンチンの成長期は2回あります。1度目は生まれてから5歳くらいまで、2度目は思春期の9歳から15歳くらいまでの間です。ではもっと詳しく説明しますね。まずはアメリカの医療ジャーナルに掲載されたこのグラフを見てください。赤い線がチンチンの長さを表してるんですね。生まれてからだいたい5歳くらいまで成長して、その後はしばらく大きさは変わらないです。そして思春期になると再び成長し始めます。思春期は人によってバラバラなので、何歳から何歳までって決めるのは難しいんですけど、だいたい9歳から15歳くらいまでの間に始まって、最長5年ほど続きます。ということは18、19くらいまでってことです。その後は特に大きく成長することはないです。思春期になると男子は背が高くなったり、声が低くなったり、いろんなところに毛が生えてきたり、チンチンも成長してきます。通常の変化としては玉が大きくなり始めます。そしたら約1年以内に竿が伸び始めて、次第に太くなってきます。メディカル情報サイトヘルスガイド .com の記事によると、ほとんどの男子は11歳から15歳までの間に平均約 6.35cm 成長するそうです。よくコメント欄でどうやったら大きくできますかっていう質問をもらうんですね。やっぱサイズ悩んでる人って多いですよね。なのでいくつか大きくする方法についての質問に答えていきたいと思います。質問その1、手術で大きくすることできますか？はい、できます。でも手術は結構高くて、数十万円から数百万円まで、クリニックによってまちまちです。それに手術をしてもそこまで大きくなるわけではなくて、数センチほどです。もちろん手術なのでリスクもあります。代表的なのは立ちにくくなったり、感度が悪くなったりもするので、おすすめはしません。質問その2、真空ポンプで大きくなりますか？真空ポンプっていう器具は勃起不全の男性に勃起をさせるのに役立つことはあるんですけども、サイズには影響を与えないです。次の質問に行く前に、この動画が役に立ったなと思ったら高評価ボタン、チャンネル登録がまだでしたらぜひ登録してもらえたら嬉しいです。質問や動画の感想もコメント欄に書いてもらえると、次の動画作りの参考にできますので、よろしくお願いします。質問その3、サプリメントで大きくなりますか？いろんな企業がチンチンを大きくするサプリを売ってますけど、どれも科学的な研究で証明されたものはありません。飲むだけでサイズが大きくなるくらいお手軽にサイズ問題を解決できるなら誰も悩みません。質問その4、じゃあ一体どうすれば大きくできるんですか？サイズが成長するのは思春期です。その時期に健康的な生活をするのが一番だと思います。よく食べて、よく運動をして、よく寝る。そうすることによって成長ホルモンがよく分泌されて、体の成長を促します。なので夜更かしをしたり、栄養があまりないジャンクフードを食べていたり、砂糖がたくさん入った炭酸飲料なんか飲んでいると成長の妨げになります。それにサイズは遺伝による影響が大きいんですね。なのでこれをすれば大きくなるというような魔法の裏技なんてありません。遺伝は自分でどうすることもできませんけど、自分でできる最大限のことはシンプルに健康的な生活をするってことです。2006年にサイコロジー・オブ・メン・アンド・マスキュリニティというジャーナルに掲載された研究では、男性の 45%、 約2人に1人は自分のサイズに満足していないという結果が出ました。でも女性の 85% はパートナーのサイズに満足しているという結果が出たんですね。つまり男性は自分のサイズを気にしているけど、パートナーは別に気にしていない、むしろ満足しているってことです。男を気にしすぎ。それにほとんどの場合、サイズは行為をするときには影響を与えないですし、大きくても小さくても男性ホルモンであるテストステロンの値には影響ないです。むしろサイズばかり気にするより、パートナーの方との信頼だったり、気遣いできる心だったり、ユーモアのセンスだったり、知性といった内面的な要素を磨いた方が圧倒的に本人の魅力につながるんじゃないかなと思います。ということで、今回はチンチンの成長はいつ始まっていつ終わるかをテーマにお話しました。最後まで見てくださってどうもありがとうございました。それではまた次回、バイバイ。